すごい人気店だった、うん、なんかねシーフード食べたいと思って、うん、こうねシーフードで探して、うん、まあレビューが高い店に来たんだけどずっとうしてもらったんだよね、うん、ね、楽し 中づいた今日初めしそうだね朝は軽くなったからそれだけはなんかすごいす混んでたねようやく座れるすごい並んでるどんどんね人が来て列がどんどん長くなっていくいやもうちょっとね早めに来たんだけどそれでもう

染み渡る、うん、なんかフレッシュな感じするし、うん、ちょっと冷やされてて美味しい。まあ今日はね、ちょっともうガッツリね、がっつりね現地の海鮮を堪能しようと思っう。えそうだね。うん、これなんかねチムチムって料理なの、うん、あ来た来た。来たすごい来た来ました。

あのお肉のミックス、私は頼んだんですけど。卵が乗ってるんだよね。量が多いね。え、多いね。これで七5 0十バーツ安い。安い。うん。これをなんか卵溶いて。で、しゃぶしゃぶみたいにね。そう、頼むんだよ。食べるんだよね。これ、た、ある。あ、エビ大きい。すごい。超楽しみ。ね。え ね、だんだん入れちゃう。肉も入れる。ね<え>。もうどんどん入れていきましょう。すごい,い鍋だね。ね、面白い。ごいおたてのね、ガーリックバター焼きも来ました。そうだね。うん、いや、ううね。おい、えー、しそう。うん ちょっとなんかつまみに食べたいって思ってうん、そう前菜的な感じでそうだね頼んでみましたボ、ね、リューやばいね<え>食べれるかないま <laughs> そうだねこれかなそこからいただ美味しよう、えー、そうだねおいしそうまあ、ね、シンプルが間違いないよ,いた,よいただきますいただきます これ初めて食べたのん、これ。あのと普通のおたけじゃない。違うよ。あ、そうなんだ。うまいわ。なんか小さなこれにホタテのうまみが結構詰まってる。え、これノーマルだけど。ねえ。すごいの来た。うん。このサンチャワー。うん。すごい大きいんだけど。うんうん。うまいねうんちょっといただける。うん。

じゃあちょっとエビの方が浮き上がってる。うん。エビをいただいてる。マシュあ、グツブツですね。これがチムチムですねって感じだね。食べてみよう。まずはエビの方。エビでかい。茹でてもでかい。うん。美味しそう。

あのメニューにはさ、うん、なんかしき焼きって書いてあったよねうん,うんうんうん、<の>うん、うん、ねこれをしき焼きって呼んでるな、うん、あそれにしてもクリスローが美味しいねねえハセだけど、ハセナクながら食べたら、うん、またいいね <laughs> 確かに ね、人が多くて。すごいね。うん、これがナイトマーケットなのかな。すごい店いっぱいあるね。ねえ。さっきまでこれなかったよね。なかった。なんか一気に出てきたよね。すごいね。一気に歩行者程度になって。うん。そう、店がいっぱいある。ねえ。あ美味しそうじゃん。フルーツもある いやワイン楽しいななんかタイっぽい感じが楽しめてそうだねうん私は好きだ <laughs> こういうかわいい服屋さんもあるねかわいいなここあっちな,かな、うんこ<の>ねこういうおしゃれこういうたいこういうビッチバスのおしゃれ あ、おしゃれだな。なんか奥にもね、店がいっぱいある。うん、えー〜秋なの。え、秋面白いじゃん、こういうところもね。夜見れて。うん、ね、おしゃれ。うん、ていうか、広い、本当に。ね、全然知らなかった。うん、わ、可愛い,い。え、見て、見て、これ超可愛くない。<laughs> え、可愛い,い、なに、これ。 っこすごい芸術的じゃん、うん、えこれが可愛くない何これはバスボムだから湯船に入れるやつねえ、うん、こんなところがあったんだ建物もすごい いいいねねね、うん、ー,ヒー全然知らなかびっくりしてん、ね、本当そそううだだよ、ねうん、結構なんか若い子も多これはすごい。な これはこういうところにさ、別荘とかあったらさ。うん、楽しいだろうね、こう昼間は泳いだりして。確かにね,ね。夜はこういうところだそうだよね。なんかのんびりするしよう。うん。百バーツとかでてる。うん、屋台でスムージーを注文することにします。 いや、味し頼りましたねね、いやれ熱いね水盤のね、これですね、うん、ちょっともう伸びたっていはなかったんだうん、うん、さっき汗だくだったもんねいただきますうんあんま最高ですうんだってパッションフルーツに限るよね暑い時はしか、うん、考えないな <laughs> うんいやそれにしても すごいね、まだ入ったばっかりなんでさ本当に超混んでるしず、うん、っと向こうまで続いてますじゃあとことこ歩いてみましょううんうんでここで終わりだと思ったらまだまだ全然向こうも終わった広いねね広い,いねすごいねびっくりしたんだけどねびっくりだわこんなににぎわってもなんか盛り上がってる場所なんだね道でこんなフォアギンこう水つけられてる感じ 確かに。うん、なんかまだ来て数時間なのに。うん、<laughs> いやこんなすで書いてる想像してました。そうだよね。うん、あ渡れる。わあ、うん、もう本当ね人も車もすごいいっぱいで。うん、なんか楽しいよねこれ祭りムードでね。うん、いい感じ。

すごいよね。この値段で。ーーにできるって、楽しいよね。うん。は、まあ、完成しました。全然、えー、全然。で、まあ、そう。ね。いただきます。ねますうん、美味しい。この組み合わせは神だ。神。うん。た、えーえー、こ焼きの店があったんだけど。すごい、たこ焼きでかすぎ。うん、すごい。ミニ玉がいっぱい入ってる。面白い。うん

ねえ毎週毎日これ毎週毎日ないですかアヒンの旅今日は1日目でホアヒンの街やビーチと夜のナイトマーケットを散策しましたが予想以上に賑ぎわっている場所で驚きました他のビーチリゾートよりもタイ人の人が多くてもっとローカルな感じを楽しめるのも楽しいポイントでした バンコクから近くてたくさんの魅力があるワヒン皆さんも機会があったらぜひ行ってみてくださいね2日目はワヒンの街の外に行く予定でフライナコーン洞窟などを探検しに行こうと思いますそれではまた次回の動画でお会いしましょうまたね